直接そう、直接ね、遅くなってしまいましたが、マリオカート8買いました。買いましたっていうか、もう前実況動画いっぱい上げてるじゃねえかって思うかもしれません。あのね、実況とね、開封どっちが先かっていうね、難しいとこあると思うんですよ。まあこれ空いてるんです。空いてる。実はもうマリオカートは初日にみんなでやろうって言ってて、まあ我慢できずね、撮影しなきゃいけなかったんですけど、撮影できずに上げてしまいました。しかも実況動画上げた、実況動画上げた後にこの動画を撮影してます。いやーなんかね、倒れちゃったんです。あの実況、マリオカートをやった2、3日後ぐらいに倒れちゃって寝込んでたんですよ。で、開封がこんな遅くなってしまいました。と言っても、まあ開封はもうされちゃってて空いてるんですけど、まあ、今回マリオカートが、まあキラータイトル、Wii U のキラータイトルっていうことで、まあこれが売れなければ、まず一歩もう Wii U は死に確実に近づくだろうっていうところなんですが、なんと初週がね、30万本超えたと。で、まあ、このまま行けば40万、50万はっていうまで、まあ、100万本も地は売れで行くでしょうということです。なので、ま、順調な滑り出しではないかと思います。で、Wii U プロコントローラーとかも、これのね、特需が起きてて、めっちゃ売れてるんですよ。で、本体も特需が起きてて売れてます。で、ドラクエのメンバーなんか、一緒にやってるメンバーなんかで、Wii U 買ってなかった人がいるんですね。今まで Wii でずっとドラクエだけやってた人が、まあ、マリオカートみんなでやろうっていうんで、Wii U を今回新しく買ったメンバーもいます。それぐらいやっぱり、影響力がある。結局、ハードを買わせるっていうのは、まあ我々みたいなハード好きを除けば、ソフトがないと買わない。で、やりたいソフトがあればハードを買うっていうのは当然なんで。まあね、順調な滑り出しじゃないですかね。で、世界大戦とかやっても、いろんな各国の国の方いるんで、まあ、すごいすごいっす。やっぱそこは Wii U、マリオカートっていう鉄板ブランドが、まあ今回、クリティカルヒットしたかなっていう。そんな感じです。あれですよ。1年後くらいにどのぐらいになってるかっていうのが気になるところではあるんですが、まああと、これでスマブラヒットすれば、Wii U がね、果たして立ち直れるのかっていうところですけど、だって私今一番やってるのこれです。これです。これです。間違いないです。で、私 Amazon 限定版で買ったんで、トランプがついてます。Amazon で今回、なんと初めてです。こんな、こういうことを任天堂がやったのは初めてなんです。特典をつけるっていうのがそもそも滅多にやらないし、何店舗ごとの特典 ?Amazon 限定とか、ソフトマップ限定とかあるじゃないですか。それで、今回任天堂はなんと初めてだと思います。Amazon 限定っていうものをつけました。Amazon で買うと、このロゼッタのトランプか、マリオのトランプ、どっちかが選べるんですけど、それが、なんと手に入ると。まあ、ちょっとお値段確か高いんですけど、でも手に入る。まあ、もともと任天堂は花札や、こういうね、トランプなんか作ってた会社なんで、もうこれが本来の任天堂っちゃ任天堂なんですよ。裏面は全部ロゼッタで、こっちは往年の任天堂のトランプですね。もうポーカーとかやりたいですよね。なんか任天堂はこれを機に私、テキサスホールデムとかなんか盛り上げてほしいですよね。ポーカーで、なんだろう、世界ではオンラインポーカーとかめっちゃ流行ってんのに、なんで日本流行んないのかなっていうのあるんですよ。まあそれを何、お金かけるかけないは別問題として、テキサスホールデムなんか絶対面白いんですよ。絶対面白いから、流行らせてほしいなっていうのがあるんで、こういうね、トランプをつけたっていうのは、なんだろう、ゲーム買って、じゃあ限定版で買うわ、って、今回ね、こうトランプがつけば、じゃあトランプちょっとせっかくだからやろうよっていう人たち出てくると思うんですよ。そこで、何、じゃあテキサスホールデムっていうのがあるのっていうきっかかりがちょっと欲しかったかなっていう気がします。なんもルールブックないから、ここにね、世界で一番遊ばれているテキサスホールデムみたいなものが書いてあれば、すごく面白かったかなと。そう思います。まあでも、任天堂がね、こういう特典をやったっていうのは、だいぶ、変わってきたっていうことでしょうね。いい悪いは別として。そんなわけで、マリオカート8購入報告でした。よかったらね、マリオカートの実況の方見ていただけると嬉しいです。バイバーイ。